簡単です。ボタンを押すか、紐を引っ張ってください。さあさあみんなで点検だ点検だ。せっかく設置した火災警報器もいざという時鳴らなければ意味がありません。火災予防運動の機会に町内一斉に火災警報器の点検を実施してみましょう。